ハンガリー大平原ハンガリー大平原は、ハンガリーの東部及び南部、東スロバキア低地、ウクライナ南西部、トランスカルパティア低地、ルーマニア西部、セルビア北部、クロアチア東部を占める平原で、カルパチア盆地の中で一番大きい面積を有する平原である。平原内のホルトバージ、国立公園ハンガリー大平原は、北側と東側はカルパティア山脈によって、 南東側はトランスダニューブ山脈及びクロアチアの山脈によって南側はサバ側によって隔てられている。ハンガリー大平原のハンガリー国内における領域19世紀のハンガリー大平原の農場ハンガリー大平原と羊ハンガリー国内におけるハンガリー大平原の広さは52000キロ平方メートルであり、これは ハンガリーの国土全体の56%を占めている。大平原全体の面積は10万キロ平方メートルであり、そのうちの半分以上がハンガリー国内となっている。大平原の最高峰はホポ,ポル町山の183メートルで、最低地点はティサ川となっている。この平原に感銘を受けた内種関係のあるハンガリーの著者には、 モーラフェレンツとモーリッツ・ジグモンドがおり、詩人では、ペテー・フィシャンドルというハース・ジュラがいる。また、この地域で生まれ育った科学者には、物理学者のベーゾル・ターンや、科学者で音の出ないマッチを開発したイリニ・アーノシュ、薬理学者のカバイ、ヤーノシュ、物理学者のカータイガーボル、コラーニ・フリジェシュなどがいる。この地域における有名な都市は、ベレク・フィールデー、チェルケ・セーレー、ジュラ、 ハイドゥソボスロー、センテシュ、ソルノクなどが挙げられる。この地域を特徴づける祭事は、チャーン号祭がヤースベレニーで開かれているほか、サクランボ祭りがナジケレで、クヤーシ祭りがソルノクで、橋のバザールが、ホルトバージ国立公園で、オープスタスゼルで、フニアーリスと呼ばれる祭りが、屋外での競技がセゲドで、城での競技がジュラで、フラワーフェスティバルがデブレツンで、 ハーラスレイの大会がバヤで開かれている。セルビアでは、ハンガリー大平原の領域は、バチュカ、バナとスレムの3つに分けられ、その大部分は、ボイボディナ自治州に属している。スロバキアにおける、ハンガリー大平原の領域は東、スロバキア定地として知られている。ウクライナにおける、ハンガリー大平原の領域は、トランスカルパティア定地として知られている。 ルーマニアでは、ハンガリー大平原の領域は、バナトや、クリサナにまたがっており、西平原と呼ばれる。ゴブア・ジャーツ・ザック、ハンガリアン・ジオグラフィカル・ネームズ・イン・イングリッシュ・ランゲージ、パブリケーションズ、ストディア・カーティ・ロジェカ、エトベシュ・ロランド大学、2011年4月30日閲覧。ゴブア・ジャーツ・ザック、マジャール・タイノビック・アンゴル・フォーディタースサ、ファシキ・アライ・リング・ビース・タサイ、 シリーズ歴史家グラフ家、エトベシュロランド大学。2011年4月30日閲覧。ありがとうございます。